はい、こんにちは。日本改革党くつざわです。ヒロリン様、近藤辰之様、ご支援ありがとうございました。何度もご支援いただき、誠にありがとうございます。レターアーク頂戴して、政治活動資金させていただきたいと思います。NHK 受信料変更、まあ、値下げですね。学生免除を総務省が昨日許可いたしました。2023年度10月から、4ヶ月後ですか。から値下げしますとのこと。学生免除も始まります。地上波契約1225円から1100円へ、1205円、あ、125円値下げ。これ1割ですね、約。衛星契約は2170円から1950円に220円。これも1割値下げであります。年間所得130万円以下の親元を離れて暮らす学生、イコールほぼ全員の受信料を免除と。130万円だと月10万円以上バイトしないとこうはなりませんので、まあほぼ全員学生免除が10月から始まると発表になっておりました。一般反応です。は？高っ？これで値下げ？まだまだ高すぎる。まあそうですよね。アマプラ980円とか、D アニメ480円とか、こんなレベルだもんね。ネットフリックスとか、ユーネクストとかは入ってないんで、ちょっと値段わかりませんけれども、申し訳程度の値下げで草。学生に NHK 必要か？アマプラ以下にしろよ。見るもんねえんだから。月額100円がいいとこ。スクランブルにしてくれれば値上げしてもいい。スクランブルにしてくれたら、月額100万円でも、構わねえよ。契約しねえだけですから。100万円でも俺は NHK が見たいっていう人が、そういう変わった人が、契約して見ればいいだけでね。学生じゃなくて低所得者を免除する。これ生活保護の人は免除になってますね。それやると NHK の収入は激減する。低所得者ほどテレビ視聴時間が長いからな。高額所得者って、引退した地主さんとか、マンション経営とかの人以外は、忙しいですからね。大体一般的に、収入が上がれば上がるほど、忙しい。っていうのが、投資とか、家賃収入で暮らしてる人は別ですけどね。低所得者ほど、テレビ視聴時間が長い。これはあんまり暇でっていうか、時間があると。テレビ見てる時間があるから低所得なのか、低所得だからテレビ見るのか、ちょっとわかんないですけどね。総務省が6月21日に許可したっていう報道でしたけれども、値下げ幅約1割と学生免除はですね、去年の12月20日の時点でもうすでに決まってました。こちら12月20日の NHK 経営委員会で使われた資料なんですけれども、ここに値下げ幅と学生免除しますってちゃんと書いてあります。NHK が決めて総務省が後追いで許可すると、どっちの力が強いのかお分かりでしょうか。中の人はですね、半年ぐらい前からここがこう変わるから準備しといて、そういうつもりでいて、みたいなことを言われて、そういう通達があって、総務省はその通りに進んだって、省令出したり、規約を変えたり、許可したり、NHK、総務省の力関係だっつっておりました、中の人。23年度は構造改革や経営努力の成果を視聴者の皆様に還元するため値下げしますって、こちらの資料の冒頭に書いてあんですけれどもね、書いてあんですけれどもね、は全くの嘘です。全くの嘘です。23年度予算、受信料売上予想は6400億円、支出は6700億円と見込まれてて、280億円を積立金から取り崩す予定なんですね。構造改革や経営努力の成果、って言ってますけど、成果を還元するなんて言ってますけど、成果出てねえじゃん。赤字経営じゃん。これ無理やりですね、NHK が経費増やしてる。赤字を増やしてるっていうのもありますけれども、成果出てないんですよ。だから成果を還元するは全く嘘。それとですね、黒字の分で適宜値下げするっていう法律できちゃったんで、NHK は必死にですね、黒字にならないように、
ならないようにならないように努力してます。子会社に金流すとか、あとは新社屋っていうか、新しく今建設何年もかけて10年もかけて新しくしてんですけども、多分ですね、1億の仕事に2億払って業者からバックなんてことも、してんじゃないでしょうか。そんでね、総工費が3400億円ですか。これ半分ぐらい中抜きなんじゃねえのかな。NHK 本体の赤字を増やすために黒字にしてはなるものか。黒字にしては値下げしなくてはいけない。値下げ幅小さより大事なのがですね、大元なのが親元離れたほぼ全員の学生免除です。これはとりあえず契約させるための罠であります。 NHK の罠であります。学生時代なんかあっという間に過ぎ去って徴収始まるんだから、卒業してね、引っ越ししても追ってきます。 NHK は NHK 営業サービス株式会社、子会社ですけど、毎月毎月ですね、莫大な労力と時間を費やし、日本中の全ての役所に出向いて、なんか1700ぐらいあるみたいですね。全国に市役所、区役所、町役場、村役場、1700ぐらいあるそうなんですけど、これにね、毎月毎月ことごとく全部出向いて、契約者の転入届、転出届を閲覧、括弧合法して移動を監視しております。ですので契約者の引っ越しストーカーしてると言っても過言ではない。一度契約してしまったが最後一生ストーカーされます。どこに引っ越しても追っかけています。なので学生さんはただだからっつって安易に契約しないでください。引っ越すときにですね、初めからテレビ買わなよ。全然必要ないよ本当に。私20年近くもテレビないですけど全く困ってねえよ。情緒は安定するし、余計なもの買わなくて済むし、あれもしたいこれもしたいって欲望の虜にもならないし、いいことずくめであります。6月21日岸田総理国会閉会記者会見、30年ぶりの高い水準の賃上げを実現したなんてどやってましたけれども、一般反応です。でもそれ以上の物価高と増税、実質賃金下がってるけど、賃上げ以上に物価と光熱費が上がってるけど、そういえば6月から電気代上がりますね、どこもかしこもね。九州電力と関西電力以外は、ほら、原発動かしてから助かってるね、九州電力と関西電力以外は、東京だと、東電エリアだと 15% かな。なんか中には 40% 近く上がったとこもあって、これ電気代払えなくて熱中症で死んじゃう人いんじゃねえのかな、思っておりますけれども、岸田のいる世界は別世界、物価の方が高水準、実質賃金下がってるから意味ねえだろ。なお実質賃金推移なんですけれども、2021年、後半から顕著に低下が始まっております。それって岸田さんが総理になった時ぐらいからじゃないのかな。名目賃金は上がっているものの、若干ね、実質賃金の方の下がりが大きい。おめえのせいではなんて思うんですけど、それ何威張ってんだか全然わかんないですね。経済成長時には物価が上がる、企業が儲かる、賃金が上がる、物価が上がるってサイクルなんで、賃金が上がるには物価高より若干遅れてきてタイムラグがあるんですけれども、まあそれが普通なんですけれども、ただね、企業が人件費増やしたくなくて、かたくなに賃上げしねえなんて場合は、それですね。まあこうなっちゃうんですけどね。もう日本人は仕事を選ぶようにした方がいいと思いますよ。安い給料でやってらんねえ、やめます。つってですね、そうすれば労働組合なんか作らなくていいんだ。普通の国だと減税でですね、可処分所得を増やして調整するんだけどな。財務省と自民党はですね、減税って何っていう頭だから、まともな経済政策全然できないですね。財務省と自民の経済政策ってですね、不景気だから増税だ、そしてばらまく、しかなくて笑うんですけど、バカの一つ覚えで、それ。こんなんでよく、まあ、今までやってこれだな、倒産せずに済んだような日本株式会社はなって思うんですけども、まあ、民間の企業努力、日本人の努力の賜物で、財務省と自民党のバカな政策に耐えているっていうのが現状ですね。そして、賃金上昇をどうやってしまう岸田は、こういうの全然理解してませんね。多分ね。
そんなんだからですね、万事人ごと奥義様なんて言われんですよね。全然こういうのを理解してねえんだもん。いい年になってから妻に逃げられ、60過ぎて妻に逃げられ、息子にも逃げられ、地元にも見放され、落選した比例ゾンビ、立憲小沢一郎81歳。生きとったんかわれー。長い名前だな、ずいぶん。選挙区野党候補、一本化を目指す会を立ち上げ、参加議員は立憲の議員約15名。どいつもこいつも選挙に弱くて、だったらお前が引けって言われたら、ブチ切れそうな勝手な人間のクズどもが集まりました。小川淳也とかね。会の名前は一斉会だそうですけど、極諾会の間違いじゃねえか、思いますね。維新馬場幹事長、共産党仲良くやっていきたい立憲共産党に帰りたい人たちとからかっておりました。一般判です。正しい、全く正しい。立憲共産党が全く正しい。ここまで落ちぶれたやつも珍しいと思う。小沢一郎のことですか？これね、ほんの10年前までは、国会議員150人も連れて、中国訪問なんてやって、ドヤ顔。私は人民軍野戦司令官だなんて、こざいてた、バカ者なんですけれども、立憲共産党って言っちゃったか、クスクス。比例復活のじいちゃんについてくバカ。他に候補を立てるなアピールにしか見えない。思想が違うから違う党にいるのに、一本化って何？立憲結党当時は支持率 20% 近くあったのにね。私も覚えてんな、枝野が初めて立憲作った時は 17% とか支持率だったのにな。今は 4-5% に落ちぶれましたね。小沢鳩山菅岡田蓮舫が集結して新民主党を立ち上げるしかないな。随分手垢のついたメンツだな。離党して共産党から立候補すればそろそろ党名変更の時期と。小沢に賛同した15人はですね、離党して新党立ち上げたらいいんでは？小涌谷や小沢はそういうの得意でしょう。新政党、自民党から分裂して、新政党、新進党、自由党って次々名前変えて、民主党に合流して、民進党、分裂して立憲って渡り歩いてきたじゃありませんか。政治信念がない。っていうのが小沢の強みだと思うんですよね。信念がある人だったら組めない人はどうしても出てくるけど、政治的に信念がない、ただただ議員でいたいだけとか、ただただ人に威張りたいだけ、古文をいっぱい作りたいだけっていう、そういう欲望しかねえ人間だから、そこが強みかなって思うんですけど、党名は極諾党でお願いいたします。小沢新党の、新党名は極諾党。けど小沢新党ができたら、多分代表は小沢一郎なんですけど、81歳だからちょっと健康面が心配っすわね。高野区長、豊島区の高野区長、85で亡くなっちゃったもんな。私がいる間からもちょっと顔色悪かったんですよね。なんていうのかな、顔色が血の気がないっていうかね。どうでもいいんですけれども、理由不明ながら懲罰を逃れた傷害事件犯人の山本太郎、懲罰委員会で言おうとしてた弁明原稿を公開。せっかく作ったのにもったいないって思ったのかな。4ページにぎっちり書いてありまして、読んだら約10分ぐらいかな。馬鹿らしくて読む気もなんがならないけれど、どうせね、俺は悪くない、社会が悪いって書いてあるんでしょうね、多分。一般反応です。何言ってんだこいつ。ちょっと意味がわからない。お前の金で難民救済すれば、全く反省してない。処分しろ。何にしても、ダイブして怪我させるのは犯罪だから。そもそも難民じゃない定期。まずは不法滞在者を強制送還して、日本国民を守れ。難民を守るためには日本人への暴力も辞さないと。また暴力振るつもり。日本国民を守れとは絶対言わない。議論を尽くす場で手を出した時にもう終わったんだ。極左はこれだから嫌い。太郎が助けたいのは難民じゃなくて不法滞在者。不法滞在は懲役3年以下の立派な犯罪だぞ。山本太郎が権利後に行ったら暴力を振るうことが分かったと。全く読んでませんが、皆さんの投稿でなんとなく推察できますね。俺は悪くない。大義があったので体を張った。
その結果怪我された方には謝る、国籍より人権が大事、何の罪もない難民を救いたいみたいなことが書いてあるんでしょ。どうせ難民申請通らないのは難民ではないってあれほど言ってんのに理解しないしできない。不法滞在者は立派な犯罪者なんだよ、懲役3年以下の刑なんだよ、言っても理解しないしできない、聞く耳持ってる、こいつらの話し合いは全く無駄ですね。話さない、関わらないのが基地であります。こいつらを罰しなかったのは本当に愚行だと思いますよ、自民党、他の党もね。今後は国会でだいぶし放題だよな、何人も怪我するよ。国会であの傷害事件を起こしたんだから、ただただ来なかったガーシーより重い罰がふさわしいと思うんですけれども、どうでしょうね。あと怪我させられた自民議員2人、被害届出して刑事告発して逮捕してもらえよな、山本をな。暴行で打撲っつったって、あれでしょ、何示談して被害届取り下げてもらったって48時間ぐらいは交流できるでしょうよ。そういえばですね、ガーシー捕まったの6月4日か。そうすると23日で起訴って大体スケジュールありますんで、6月27日にガーシー起訴っていうニュース流れじゃないですかね。周辺への調査はそっから始まんじゃないですかね。ガーシーさんが立花さんに全部やれって言われてやったって言ってるんですけど、お話聞かせてもらえませんか、なんて、立花のことを任意聴取、に引っ張るのも27日以降だろうな、思っておりますけれども、でもちろんですね、お願いですなんて、取り調べのお願いですなんて言って断れないんで、俺断ると、じゃあっつって逮捕状出されて逮捕されるっつ、そういうもんなんで、まあ27日以降が見物だなって思っております。梅雨の時期に多い眠気、頭痛、倦怠感、関節痛、抑うつ、まあなんとなく気分がはつらつとしないな、まあ雨の日はそうですよね。気象病と呼ばれるものらしいです、あります。記事の要約、梅雨や長雨で体調不良は約1割が悩んでいる。気圧や気温、湿度の変化に自律神経が対応できずに起こる。対策は自律神経の調整。その方法は早寝早起き、適度な運動、朝食をしっかり、十分な睡眠、寝る前の入浴など規則正しい生活。逆に言うと、これ気象病に悩んでる人は規則正しい生活できてねえってことなのかなー、ちょっと勘ぐってしまいますけれども、それは星新一のショート小説にこんなのありまして、なんか唐の昔にいなくなってしまった長生き、すげえ長生きの部族がおって、それの遺跡にね、石碑にですね、何やら文字が書いてあって、これは長生きの秘訣か、って言って学会が色めきたってですね、解読を進めていった結果、その石碑には何て書いてあったかっていうと、早寝早起き腹8分目って書いてあって、知ってるよみたいな、そういう話であったみたいな、星新一のタイトルなんだか忘れちゃいましたけども、そういう話があったな。一般判断、雨の日は確かに頭が痛くなるわ、確かに雨は頭が痛くてだるくなる、俺は骨折したところが痛くなる、高血圧発見前はまさにそれだった。この人薬飲み始めたら軽くなったみたいですね。スマホ立ちしてよく寝ろ、ツイッターをちょっと休め、首が痛いのはスマホばっか見てるから、見てるせい。皆さんいかがでしょうか、雨の日調子悪くない人いませんか。雨が降るとまあ気重いですわね、はつらつとはない、ウキウキはしませんよね、とってもね。私は雨降ると耳の遠いのが元から遠いんですけど、もうよりひどくなります、よりひどくなる。抗がん剤の副作用で聴力だけが年取ったみたいに衰えたんですけども、高齢者型の聴力になっちゃってますみたいな抗がん剤の副作用でね、稀です。元に戻るかどうかわかりません。突き放してしまって以来ずっと耳遠いんですけど、雨の日はますます耳遠くなっちゃうんですよね。今日ちょっと小雨っていうか曇りで気圧低いんですけど、私の声大きくありませんか
耳よく聞こえないと声でかくなっちゃうんだよね。雨に日は、まあ特にひどい耳の。あと大型犬に噛まれた肩が痛くなります。10年以上経ってる。具体的にはあの左肩のここなんですけど、これ10年以上前にですね、足の骨折を手術したゴールデンをですね、手術終わって、こう手術台から抱きかかえて、よっこらしょ、そーっと下ろそうと、した時にですね、はっと目を覚ましたゴールデンが、なんか骨折の手術の痛さでパリックったらしくて、いでででででですよ、ここにガバーって噛みついて、私もですね、まあ、渾身の力でここ噛みつかれて、私も、いでででででででってなったんですけど、ここでボカンと下ろしてしまうと、直した、繋いだ骨が、またばらげてしまうって思って、我慢してですね、噛まれっぱなしのまま、そーっとそーっと下ろして、以来ですね、骨まで達したらしくて、痛いんですよ。雨降ると、ここが。まあ、10年以上経ってんのにな、懐かしく思いますけれども、治ってくんねえかな、思いますけれども、皆様はいかがでしょうか。7月1日。制作報告会を池袋で、行います。詳しくは動画説明欄、もっと見るをクリックして、確認なさってください。大勢の お越しをお待ちしております。よろしくお願いいたします。デトックスジャパン。